皆さんこんにちは。ハリーポッターの世界を体験できるスタジオツアーに行ってきました。ワーナーブラザーススタジオツアー東京は2023年6月にオープンしたばかりです。行ってみたいけどどんな施設かよくわからないという人のためにスタジオツアーの様子を紹介したいと思います。ここは豊島園駅です。ハリーポッタースタジオツアーは豊島園駅のすぐそばにあります。公園の中に入りました。スタジオツアー東京の看板がありました。こちらがスタジオツアーの入り口です。入り口から中に入りました。それでは早速スタジオツアーに参加します。撮影開始日が書かれた壁です。最初の部屋には映画の写真やポスターが飾られていました。この部屋を抜けると制作映像の上映が始まるのですが、撮影は禁止です。上映が終わるとまた撮影できますので、一旦カメラは閉まっておきます。上映が終わると大広間の前で待ちます。ハリーポッターの大広間です。広くて本物そっくりでびっくりです。マダム・ポンフリー、トレローニー先生、スプラウト先生、マクゴナガル先生、ダンブルドア校長、スネイプ先生、グリッドウィック、ハグリッドが並んでいました。ホグワーツの生徒が着ていた衣装が展示されています。こちらはグリフィンドールです。こちらはスリザリンです。こちらはレイヴンクローです。こちらはハッフルパフです。プロダクトデザインの部屋です。模型や小物など撮影に使われたものが並んでいました。大理石の階段の部屋です。壁には動く肖像画がたくさん飾られていました。上を見ると動く階段がありました。
こちらに並んで撮影をします。肖像画に自分が現れました。自分もハリーポッターの世界に参加できるのが面白いです。グリフィンドールの談話室です。グリフィンドールの男子寮です。スリザリンの談話室です。大きな歓声が聞こえてきました。クィディッチ撮影エクスペリエンスのコーナーです。こちらではクィディッチの撮影体験ができます。スタッフの説明に合わせクィディッチの応援をします。クィディッチの映像に合わせ参加者が応援している姿が映し出されていました。こちらの映像はダウンロードして保存することもできます。ハリーのほうきやクィディッチの試合で使用される道具が展示されていました。三大魔法学校対抗試合の様子です。三校対抗試合優勝杯と金の卵です。ブレイのふるいです。ダンブルドアの校長室です。ダンブルドアの衣装が飾られていました。グリフィン像の螺旋階段です。衣装や小道具が展示されています。魔法薬学です。薄暗い教室に壺や薬が並べられていました。ホグワーツの図書室です。ヴォルデモートです。禁じられた森です。
秘密の部屋でハリーとロンが乗った空飛ぶ車です。ケンタウルスです。森から出なさい。森の者は君を知っている。守護霊を呼び出す呪文を体験することができます。ハグリッドが飼っているクモのアラゴクです。ハグリッド、ハグリッド、お前なのか。ハグリッドは一度もこのくぼ地に人をよこしたことがない。禁じられた森を出るとハグリッドの小屋がありました。裏側からは小屋の中が見れました。ずいぶんと歩いたはずなのにまだ半分くらいまでしか来ていません。カフェがあったのでひとまずここで休憩です。ここはバックロットカフェです。グリフィンドールプレートとヘドウィグケーキを注文しました。グリフィンドールプレートはメインがローストビーフで周りに野菜が添えられていました。こちらはヘドウィグケーキです。切ってしまうのがかわいそうなくらい可愛いのですが、切っていただきます。いちごやバナナを挟んだショートケーキのようなケーキでした。外に出ました。こちらはホグワーツ橋です。橋から外を見るとバタービールバーが見えました。こちらでバタービールをいただくことができます。ダーズリー一家が住むプリベット通りです。こちらの家は中に入ることができます。階段の下にはハリーの部屋がありました。こちらはキッチンです。食べかけの食事が置いてありました。ハリーの両親を侮辱したマージおばさんが風船のように膨らんで空に飛んでいくシーンです。暖炉からハリー宛のホグワーツの入学許可証があふれ出て飛び交っているシーンです。家の外に出ました。夜の岸バスです。
再び建物の中に入ります。9と4分の3番線とホグワーツ特急です。ホグワーツ特急は中に入ることができます。ハリーとロンです。ドラコです。ハーマイオニーです。ハリーとヘドウィグです。レールウェイショップです。ここでしか買えない限定品もあるので、欲しい限定品がある場合は必ず買っておいた方が良いです。Hello, my name is Paul Haynes.魔法省です。こちらは煙突飛行体験ができるコーナーです。自分が写った動画はダウンロードして保存することができます。魔法省を占領した人々の衣装です。魔法省の中心にあるのは魔法は力なりの像です。セットが凝っていて圧倒されてしまいました。アトリウムの売店です。ハリーポッターに登場する生き物たちのコーナーです。ハグリッドです。ヘドウィグが動いていました。ゴブリンです。ドビーです。映像効果のコーナーです。ここでは空飛ぶほうきに乗った写真が撮れます。効果音の説明です。Because there's no such thing as a dragon. When the dragon finally reached the roof of Gringotts, Bay, 映画音楽のコーナーです。The sound of its massive and powerful wings flapping as it's Reducto! ダイアゴン横丁です。
グラフィックデザインのコーナーです。ホグワーツ城の模型です。模型の周りを一周していろいろな角度からホグワーツ城を見ることができます。夜のホグワーツ城です。出口にはたくさんの杖が並んでいました。これでスタジオツアーは終了です。出口を出るとお土産屋がありました。こちらは杖のコーナーです。ぬいぐるみがたくさんありました。こちらはローブです。ホグワーツ魔法学校の4つの寮の制服が並べられていました。お土産屋さんの反対側にはレストランが2つあります。こちらはフロッグカフェです。こちらはフードホールです。出口から外に出ました。全部見て回るのに5時間近くかかってしまいました。ハリーポッターの世界に迷い込んだようなとっても面白いツアーでした。ご視聴いただきありがとうございました。これからも東京の楽しいテーマパークの様子をお届けする予定です。面白そうだなと思っていただけたら、高評価とチャンネル登録をお願いします。